今回は、鉄女をナンパして振られた、ニートの一致の話を紹介するよ。撮り鉄ニートは45歳。鉄女にナンパしぶち切れられる、撮り鉄してるニートなんやが、いつも撮影している場所に、女の子がいたからナンパしたらぶち切れられた。ちょっとお茶しようって誘っただけなのに、怒鳴ることなくないか？ボロクソに言われてへこんでる。キモ。撮り鉄は電車だけ撮ってろ。電車？電車？鉄女をナンパしたのか。撮り鉄の女子って少ないからオタサーの姫的な感じがするよな。高嶺の花すぎるだろ。本当にその子は電車を撮りに来てたのか？カメラがそこまで高そうじゃなかったから、にわかかもしれないけど、そういうのは関係ない。初めてっぽかったから色々と教えてあげたかっただけなのに。お茶しよう。って最近もナンパで使うの？なんか古臭い感じがする。下心しか感じないからキモいよな。断られて当然。なんでオッケーされると思ったんや？俺だって絶対オッケーしてくれるとは思ってなかったけどさ、あそこまで暴言吐かれるとも思ってなかったから、困惑してるんや。取れない鉄のお前らみたいなのに、何か言われるのはまだわかるけど、なんで仲間にいろいろ言われるんや。勝手に仲間認定しててやば。ほんとやばいよな、キモすぎる。いくら同じ取り鉄だとしても男の取り鉄のキモさは異常だからな。さらにニートだから余計にヤバいオーラ出てたんだろ。いかにもな服装で近づいてそう。だからさ、相手はお前らじゃないんだよ。電車の写真を撮ろうとしてた女の子だぞ。それなのにこっちを偏見の目で見てくるのか？もういい加減諦めろって。キモかったから、だけで解決する気がする。具体的になんて言われたの？一緒にするなとか、気持ち悪いとか、そんなこと言われたらへこむだろ？一緒にするなは草。もしかして鉄女じゃなくて、ただのカメラ好きの女子がちょっと電車も撮りに来てただけじゃね？その可能性あるよな。チーフーに話しかけられたら誰でも怒る。ヒポポポしすぎててキモかったんだろ。鉄女だとわかると、ツイッターなんかでもすぐにヤバいやつ湧くからな。ところで電車好き？撮り鉄だって言ってんだろ。電車好きに決まってるし。電車好きって発達のやつ多いよな、特に男。ニートで発達で撮り鉄で、一緒にいたい要素ないじゃん。その通りで草。ここまでひどいのが揃ってることってないよな。正直、撮り鉄はニート以下の存在だと思ってる。撮り鉄だけでなんでそんなに見下されるんだよ。俺たちが何かしたか、ちょっと興味ないですとか、断るにしても言い方ってもんがあるだろ。なんで撮り鉄にそこまで気を使わなきゃいけないんだよ。だよな。別に切れてもよくね。そもそも話しかけたエッチが悪い。不愉快な思いをしたんだから切れるのは当然だと思う。臭い匂いでもしてたんだろ、察し。ちょっと相手が切れたくらいでここまで考えることか。仮に食事に行っていたとしても、ニートとバレた時点で解散だと思う。だよな。お茶して相手に何を求める気だったんだよ。想像しただけでキモい。特に何も頼むつもりはなかったって。今まで女性とほとんど会話もなかったから、共通の趣味があるならちょっと話したいなって。付き合うとかそういう話をする気はなかったのになんなんだよ。でも一致の話だけだと、相手の子が鉄オタかもわかんないもんな。それ。カメラを借りてちょっと電車を撮りに来たら、一致に絡まれたのならかわいそう。他の撮り鉄の男に絡まれても同じ反応をしてたかもしれないな。それ慰めのつもり？いや、ワイは慰めてるつもりはないんだが。まあでも撮り鉄一般がキモいのは事実。一致だけじゃないから安心していいんやで。俺も撮り鉄なんだから安心できるわけがないだろ。少しくらい会話するのもダメなのか？写真を撮るアングルとか、ちょっとアドバイスしてあげようと思ったのにさ。そういうのが余計なんだよ。そういえば撮り鉄ってカメラ買うのに結構な値段がするよな。そのカメラ、どうしてるの？親の金だろ聞くなよ。やっぱりそうなのか、クソだな。撮り鉄になるまで、ワイはずっと家に引きこもってたんだよ。外に出るってのが分かったら、親が自分の古いカメラを買ってくれたんや。家に引きこもってるよりずっといいってな。ドヤ顔で語るなよ。いやいや、ニートの方がまだマシやったのに。親は失敗したな。近くに電車でも走ってない限り、撮り鉄のヤバいところを親は知らないだろうからな。ああ、カメラを渡さなきゃよかったのに。家にずっといられるよりは良いと思ったんじゃね？確かにずっとニートが家にいるとむさ苦しいもんな。だからってニートを撮り鉄にしたら外に迷惑がかかるのに、それは良いってことなのか？それでも家にニートがいるのが嫌だったんだろ。親に嫌われてそうでくさ。追い出された感じじゃなかったけどな。ただ、電車を撮りに行きたいって言ったら、積極的に家を出るようになるならカメラを貸してやるって言われただけやし、それより鉄女にキレられたのがショックや。今すれ体温だけど45歳かよ。そりゃキレるわ。なんで45歳なのに働いていないの？無職じゃん。親はもういろいろと諦めてるのか、かわいそうに。親は多分年金暮らしの年齢だよな。45歳でもニートとか撮り鉄って、顔が中途半端に幼稚に見えて気持ち悪いイメージがある。わかる。で、漏れなく太いやつが多いんだよな。
線路内で争ってる画像を見て前に増えた。イッチは他の撮り鉄よりも弱くて、場所争いで負けてばかりいそう。イッチ以外の撮り鉄もその女に話しかけてたの？わからん。とにかく怖くて逃げ出したからな。あそこまで切れることないし、最後までこっちを睨みつけたんだよ。なんだ、配送してきたのか、ダサいな。普段、ろくに女に話しかけたこともない奴が、鉄女だったらいけると思って話しかけた結果がこれか。結局、相手の属性がなんであれ、45歳のキモータニートと誰も話したいとは思わないんだよな。それ。しかも上から目線のカメラのアドバイスだろ。やっぱり相手の女は撮り鉄じゃなかったんだよ、きっと。オタサーの姫目指してたら、あまりにもキモすぎてやめることにしたとか。趣味が同じならいけるって思うあたりが、いかにもニートとかシポシポらしい発想だよな。まずは鏡を見ろよ、話しかけて良い外見か？服装とかもどうせダサい T シャツなんだろ。撮り鉄なら電車だけ追いかけてればいいのにな。撮り鉄って本当に女の割合が低いよな。そういえば ADHD とか ASD も女の割合が低いらしいな。そうじゃなくて、確か女が ADHD や ASD を発症しても男よりマシなんじゃなかった？だから気づいていない場合もあるで。いずれにせよ撮り鉄に男が多いのはそういうことだろ。どうして頭がおかしい奴らは電車に見せられるんだ？いつも同じ時間に同じ場所を、一定の速度で走ってんのがいいんじゃない？同じようなものを好むっていうしさ。はい、そうなんか、全然勉強にならんわ。とりあえず撮り鉄とニートとは絡みたくないよな。無職でいるだけでもクソなのに、撮り鉄だと余計にクソ。大体スレ立てして何になる？慰めて欲しかったんか？何も考えてないんだろ。せや、スレ立てや、だろ。もう落とせばよくね？このスレ。撮り鉄は人気ないよな。その上、無職とか。引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。ニートY36。プラレールが欲しくて店で泣いて怒られる。今日マックのハッピーセットのおまけにプラレールが入ってるのを知ってさ、プラレールの話はせずにマッマにマックに行きたいって言ったんや。それでハッピーセットが良いってその場でマッマに言ったら、子供がいないのに頼むのは恥ずかしって言われた。別に親戚の子がいるとか、家に赤ちゃんを預かってるとか、いろいろな言い訳ができるよな。それなのにダメって言われて喧嘩になって泣いたんを。36歳でハッピーセット、全然ハッピーじゃなくて草。まあハッピーセットを持ち帰りで大人が頼んでも何も言われないけどな。イッチが35歳なら子供がいる年だし。でも欲しいのは本人。マックで喧嘩したってこと？迷惑な客やな。Y がハッピーセットがどうとかって言ってから、マッマが Y を外に連れ出した。で、ハッピーセットはダメだって言われて、どうしてもプラレールが欲しいんやって大騒ぎして、泣いて、じゃあもう帰るって言われて放置されたんを。結局、マックでは何も食べれずに帰ったし、家に帰ったらマッマがキレてるし、もう最悪や。そりゃマッマがキレるのも無理ない。ハッピーセット、ハッピーセットって35歳がごねてるのを想像してキモくなった。だよな。中身はどうでもいい。大人がハッピーセットで騒いでるのがやばい。ハッピーセットがついてくるメニューを見れば子供向けってわかるのにな。でもたまに大人のお宅がハッピーセットを買い漁ってることあるよな。転売中じゃね？転売中はうざいけど自分の金で買ってるだけマシだと思う。親に買わせようとしてるイッチはキモい。それな。あとちょっと偏見が入るけど大人で電車好きはやばい印象がある。ただ飾ってるだけなのかもしれんけど。ああ、撮り鉄とか気違いばっかりだもんな。撮り鉄だとダメなのか？Y はカメラを買えないから撮り鉄じゃないけどな。電車は好きだしカメラがあるなら撮り鉄になりたい。ほらな、またポッポだよ。顔真っ赤だぞ。シポシポ言ってろよ気違い。お前らポッポのこと本当は好きだろ。撮り鉄だとわかると条件反射して叩くやついるよな。でも実際、電車好きが変なのは事実だし。ああ、プラレール欲しかったな。しかも今日買ったら DVD 付きだったんだよ。DVD も欲しかったのに辛いんを。しかもマッマがまだ怒っててご飯を用意してくれる気配がないんだよな。このまま飯抜きってことか？おまけも欲しかったし、お腹も空いてきたんをね。じゃあなんか適当に自分で食べろよ。プラレールの何がいいの？子供の頃は好きだったけど、正直今はそうでもないな。普通はそうなるんだよ、普通は。子供が生まれて一緒に遊んでまた好きになるとかならわかるけどな。ああ、それならまだ理解できる。トミカよりプラレール好きの方がヤバいってこと？大人になってもオタクなやつの何割かは対象関係なくヤバい。でもまあ働いてるやつは好きにしたらいいと思う。それだよな。自分の金ならまだしもイッチの場合は親の金ってのが問題。自分の金だとしても撮り鉄だけはダメだ。撮り鉄の嫌われっぷりに嫉妬。くさ、そんなに嫌わなくてもよくないか？それにワイは撮り鉄になりたいけど撮れない鉄だしさ、プラレールだって家で遊んでるだけだから迷惑かけないだろ。え？飾るんじゃなくて遊ぶの？もしかして未だにプラレール遊びしてるとか言う？ああいうので規則正しく並べて遊んでるやつは、やっぱり害だと思うわ。
加害の害。なんで電車が好きなだけで害なんだよ、おかしいだろ。マジで ADHD とかかもしれんから一度病院に行ってみるといい。ニートの原因がわかるかもしれないぞ。30歳過ぎた息子が家でプラレールして遊んでるのを見て、親はどんな気持ちになるんだろうな。ワイなら発狂するわ。でも取り鉄と違って外で迷惑かけるよりはマシかもな。そのままずっと家でシポシポやっててくれ。プラレールは煙が出ないんだが。そういう問題じゃない。論点が分かってないあたり危ないよな。マックの前で泣いてたとか？変なおじさんやん。その日、マック入るのやめるわ。マッマがすぐに買ってくれればワイも切れたりしなかったんや。マッマが悪いんや。買ってくれなかったからちょっと揉めてただけやん。プラレール、本当に欲しかったんだよ。ハッピーセットの何がええんかな。最近のマックって値段が高い割に前より味が落ちた気がする。もうモスでええわ。わかる、大人になってからモスにした。まずは働いてお金を稼いでその金で買え。そしたらここまで言われることもなくなる。だよな。親の金で恥ずかしくないのか。おもちゃ屋でごねてたわけじゃないしさ。飯はマッマの係やから、昼飯をハッピーセットにしてって頼んだだけだし、それにハッピーセットの方がいつも Y が頼むメニューより安いんだよ。だからマッマ的には得するはずなのになんでダメなんだよ。30代の息子がハッピーセットってのが嫌だったんだろ。考えればわかるよな。しかも一気が30代ってことは、親は60代とかだろ。30代と並んでハッピーセット買うとか苦痛すぎる。想像して増えた。でも一気の子供のための買い物って思うかもしれないぞ。とにかくキモい。電車好きは父がいってのは本当だったな。今一気が証明してくれたわ。今、マッマが部屋から出てきた。夕食まではなんとかなるでしょ。だってさ。なんだよ、今日の昼飯は抜きかよ。昼飯代だけくれればな。仕方ないから自分で買いに行くのに。何を買いに行くんだ？ハッピーセットか？電車買いに行くに決まってんだろ。もう夕飯までずっとプラレールやってろよ。シポシポ好きなやつは引っ込んでろ。じゃあ今プラレールのキャンペーン中だから、マックでハッピーセット頼んでる大人の男の大半はそれってこと？まあ子供がいるやつも混じってるとは思うけどな。子供が生まれたらプラレールじゃなくてトミカを買ってやろうと、イッチの話を聞いて思った。プラレールは悪くないのにかわいそす。大丈夫だと思うけどな。うちの子も小さい頃は電車好きだったけど今なんて見向きもしないぞ。そうなんか？じゃあ安心やな。まあ大抵は他に興味関心があるものが増えて、だんだんどうでも良くなっていくんだよな。それが逆にどんどん電車が好きになって、カメラまで持ってパシャパシャ始めるのが取り鉄。腹減ったから気を紛らわせるためにプラレール並べ始めた。プラレールってよくできてるよな。これは大人がハマってもおかしくないと思う。と、ガマルジが言っています。プラレールの風浪被害に気をつけろよ。お前みたいなのが使ってたら皆が敬遠するようになるだろ。それな、うちの子には与えたくない。って思う親が増えそうな気がする。トミカは平気なのにな。あれは置いておいて干渉してるやつが多いイメージ。俺もトミカはまだ好きだな。もちろん集めたりはしないけど、息子が限定品を放り投げてて心の中では発狂してた。くさ、子供って結構適当に触るよな。わかる、代わりにシール貼ってやろうと思ってたら自分でぐっちゃぐちゃに貼ってて、前俺が泣いた。トミカ好きは普通とかおかしいだろ。はぁ、ハッピーセットのナゲットセット食いたかったな。プラレール好きはそういうの多いのか？引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。ほう、女さん、息子が取り鉄になるとかニートよりいや、大炎上。以下ツイッター炎上。将来自分の息子がなったら嫌なものって、引きこもりとかニートとかより、取り鉄乗り鉄などの鉄道オタクだよな。いいねしている人、理由を教えてくれ。自分がどれだけの人数的に回したかわかるかい？買ったな、風呂入ってくる。でももしなったらなったで協力するしかないと思いますよ。ちゃんとマナーや教育すれば善良な鉄オタになります。多分、キモくね？ニートと同等の嫌悪感。ニートより低いレベルなんだぜ。ニートよりいや。基本ニートは他人に迷惑かけてるわけじゃないしな。しぽってきててくさ。機材とか金かかるしな。電車アイコンめっちゃ刺さっててくさ。アイコンが。取り鉄の程度にもよるな。あのミッキー吉野みたいな人みたいな。取り鉄だったら許すわ。しぽぽ。顔なしトーマスわらわらでくさ。そもそも鉄を立ってニートなような。人に迷惑かけなきゃいいよ。取り鉄は犯罪者だぞ。ニートより悪質。無職ニートの方が凶悪事件を起こしている印象があるけど。無職で犯罪を犯してる奴の大半はやまる座定期。納税してないから法的に無職なだけで、お薬販売や詐欺などのお仕事をしてる。まあ一般的に取り鉄の悪質な奴が、取り立てて報道されるからそう思われても仕方がないんじゃないの。俺だってあいつらイカれてると思うし。普通の取り鉄もいるんだよっていうなら、そういうアホな取り鉄を事情作業で排除してくれよ。
ほいこれ。前別のスレでそういうこと書いたら、普通に殴ってくる集団がいて、怖いっていうレスを返してきたやつがいたな。ニートは家族が我慢すれば済むからな。自分で証明するなよ。害悪だからなほんと。鉄のアイコンがみんな鉄。撮り鉄は病気なので。どうしてマンさんはすぐ鉄道模型を捨ててしまうのか。撮り鉄どもが墓穴掘ってて笑った。これこそ論より証拠ってやつだな。ニートは犯罪じゃないけど撮り鉄は犯罪者だからな。キセルとか不法侵入とか。鉄道博物館かよ。そこでまた汽車と電車と列車の違いについて。シュバルじゃなくてシフォルノか。このスレにも撮り鉄来てて笑った。これは仕方ないだろう。そういうイメージだもん鉄って。鉄オタは実生活で、地上作業ないと感じるケアワンの一つ。どっちもどっちだな。乗り鉄は別にいいんじゃねえか、なんか迷惑行為あるの？先頭車両の一番前で、車掌の真似してブツブツ言ってるイメージ。いや実際に自分の子供が撮り鉄なんかになったら嫌だろ。真っ当な意見だと思うが。ニートで撮り鉄なら最強だな。自閉症だから生まれた時点でほぼ確。鉄道以前に趣味にカメラを上げた時点で、すでに引いてるから安心しろ。ニートより嫌だよ。犯罪者になられるのと同じくらい嫌。三代が丸字、鉄道が丸字、アニメが丸字、アイドルが丸字。鉄オタに取っているのかな？いつ急停車させて、でかい損害賠償請求されるか気が気じゃないもんな。ニートは他人に迷惑かけてないし、犯罪も犯さないからニートの方がマシだな。他人に迷惑をかけるオタクが最底辺なら、撮り鉄が一番底辺だな。あと同レベルなのは、すぐ煽り運転しちゃう車が丸字くらい。ニートは親に帰省してるから絶対嫌だ。自分で稼いでるならオタ活したっていいじゃん。撮り鉄のマナー法令違反は別問題。撮り鉄になった理由が親が電車見せたとかだったら笑うけどな。鉄道博物館行ったけどならなくてよかったわ。これはわかる。アニオタとかドルオタとかもいや。なんで撮り鉄って異常者多いんやろうな。いやこれ男だろ。撮り鉄の嫌悪感は女より男。親子でアイドルオタって多いぞ。電車が喋った。祖父方面の奴らは他人にも迷惑かけるからな。ニートは家族だけだから。刺さってて草。経済効果的には鉄道オタクさんの方がいいんだはずね。鉄道オタクさんも、鉄オタ的に回したら経済効果失うよ、言っておられた。適正期。炎上することなのか。撮り鉄は犯罪者及び犯罪者予備軍で迷惑しかないけど、乗り鉄は違うやろ、鉄道会社とウィンウィン関係なんやで。そうかな。自分も電車好きだから、迷惑にならなきゃ良いと思う。撮り鉄ってカメラにも精通してるんだろ。ダブル趣味じゃん。撮り鉄キモいってかカメラ構えて、集団でたむろしてるおっさん連中は何でもキモい。こないだ家族で動物園に行ったけど、そこにもでかいカメラ構えたおっさん連中が、道端に座ってたむろしててキモかった。本人らは周りの目を気にせず楽しそうなのがまたキモい。邪魔にならなきゃ良いのでは。記念に撮りたいとかあるんじゃないかな。以前某ボランティア団体にいたけど、空気を読まずに好き放題やったりして、周りから発達じゃないかと言われてたのが、実は撮り鉄で誰にも聞かれないのに写真を周りに見せていたっけな。撮り鉄って不法に敷地侵入したり、勝手に気を切ったり、通行人に罵声浴びせる犯罪者じゃん。今までやってきたこと忘れたの？一人がやったことでも一括りに見られるんだから、この評価は感受しろよ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。今回は家族から家を追い出されそうになり、足の骨を骨折させたとんでもない一致の話を紹介するよ。Y ニート23歳。家族に追い出されそうになったから骨折したった。嘘をつ。なんだよまた嘘待つか。やり直しだな。もっと嘘ならそれっぽいのにしろよ。本当に折れた。ほれ、包帯巻いただけだろ。いやマジや。本当に折ったんや。マジか。痛かった？痛い。方法は？ダンベルで叩いた。くさ。笑った。それどっかで見たぞ。サッカー選手がやったって話を見てさ、真似したんや。本当に折れたぞ。アホ。くさ。大草原。マジか。大久保さんか。大久保さんの話詳しく。サッカーの練習中にホームシックにかかって、ダンベルで足折って帰ったって話。くさ。大久保さんをバカにするなよ。家を追い出されるからって足折るか？普通？プロニートやな。想像してお茶拭いた。俺のカルピス返せ。まっまとパッパに働かないと出ていけって言われてたんや。でも働きたくないし、ハロワすら行きたくない。それでこの方法を考えたんや。全治何ヶ月？親は信じたの？なんで家にダンベルなんかあるんだよ。ニートやけど筋トレはしとる。暇やからな。なんだプロニートか。年齢は？さっき書いたけど23。親にもダンベルでって話したの？階段から落ちたって言っといた。心配してもらえたか？いや。呆れとったな。ただ就職と追い出しは回避したから俺の勝ちやな。骨折が勝ちとは。俺たちの大勝利。俺もそろそろ親がうるさいんだよな。骨折か、痛そうだな。
折れた時は痛いが、その後はマシになるで。子供の頃に肩の小骨を折った時、痛かったな。場所によるけど、自分は痛いより不便だったわ。不便とかないの？全然、まあニートだもんな。外に行く必要がないからな。通院は？マッマの車で。働かない理由は？ニート歴何年？高卒ニートやで。大学は行かなかったんか？働きたくないから大学に行くって言ったら、パッパが激おこで行けんかったんや。パッパ正論。それは思ってても言っちゃダメなセリフ。そうなんか？周りも大学への志望理由なんて、同じようなもんやったで。だがみんなは両親には言ってないだろうな。そういうもんだ。子供にそんなこと言われたら、絶対に大学になんか行かせないわ。高卒で必死に仕事を探してる俺に謝れ。大丈夫だろ。高卒でも真面目に職歴増やしていけばなんとかなる。そうなんか？一気みたいにならなきゃな。なんか安心したわ。骨折して一回は助かっても、また治ったら追い出されるんやないの？執行猶予が伸びただけ。くさ。家の中で骨折するようなかわいそうな息子を追い出したりしないよな。な、それは自分で親に聞くんだな。治って追い出されたらどうするの？またおるの？さすがに2回目はバレるやろ。なんでそんなに働きたくないんや？周りはみんな大学に入って、適当な毎日を過ごしてたんやで。なんでワイだけ働くんや？大学行った奴らだってバイトくらいはしてただろ。この一致は親に寄生してるな。今回、出てけって言われたきっかけはあるん？どうせスポンサーを怒らせたんやろ。近所にもう一人ニートがおったんやが、そいつが裏切ったんや。就職したってこと？わろた。知り合いだったんか？なお、一回も話したことがない模様。くさ。お前もそろそろ働いたら？23歳でニートとか言ってるの腹立つんやが。ワイは30代のニートでもう後がないんやで。30はきついよな。ハロワの仕事も急に減るからな。警備員とかまだ大丈夫だろ。ニートって妙にこだわりがあったりするからな。わかる。これはいや、あれはダメってなるから、なかなか働けないんよ。襟好みはしとらん。働きたくない、ただそれだけや。これはひどい。通過職探し中のニートは、ニートって言うんか？働く気があるならニートじゃない？それならワイはニートやないな。もう2年も職探ししとるが。それはニートだろ。やっぱりそうなんか。くさ。前プロニートのスレ見たけど、イッチの方がヤバい気がしてきた。イッチの1日の生活は？ネット、テレビ、睡眠。ほとんどは睡眠やな。何時間寝るの？10時間くらい？とお昼寝。お昼寝はロタ。お昼寝？昼間に眠くなるんや。暇だからだろ。働け。今から親に頭下げて、大学行かせてもらえばよくない？エフラン入っても留年しそう。最初からこんなだったの？高校は何系？工業高校や。家から一番近いって理由で入ったんやで。昔からのクズか。家が近いから。でも俺も一番近い高校にしたぞ。高校は家からどれくらい？徒歩5分くらい。特定した。無理やろ。何県？そこそこの田舎やな。コンビニくらいはあるだろ。コンビニバイトから始めろよ。無理だろ。働きたくなくて骨折るやつだろ。ど正論。確かに。ワイは働かん。ここまでしたんや。このままニートを貫くんやで。謎の使命感。まあ頑張れ。いつまでニートできる神物だな。マジで骨折は草。普通やらないもんな。でも大久保さんもやっとるんやで。草。マジやん。いろいろ考えたけど、骨折が一番手っ取り早かったんや。醤油飲めよ。醤油はあかん。飲むなよ、絶対に飲むなよ。安価で醤油飲んだやつが前にいたな。とにかくエッチは働け。医者とかは骨折の仕方で、階段から落ちたのかダンベルか気づかんのか？ダンベルって気づく医者がいたら草。いや、何でやったかはわからんだろうが、階段から落ちたか物で叩いたかはわかるだろ？ああ、それはあるかもな。エッチが診断結果を親に話してないんじゃん。早く追い出されないかな。イッチ、そこまでしてニートでいたいのか？引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。秘宝。ニートしてたら歩けなくなった。マジで詰んだ。助けて。ま？嘘だろ、嘘。んなわけあるか。状況は？スレたての精神だけは認めたる。ニート生活を5年くらい続けてた。歩くのは風呂に入るときくらい。トイレはボトラーしてた。で？別んとこでニート系のスレ立てて、そんなことばっかりしてて、歩けるのって聞かれてさ、歩いてみたんだけど、マジで歩けなくなってた。くさ。嘘待つやないんか。え、ニートって歩く機能を失うの？ごめん、でもわろた。くさ。え、俺ちょっと歩いてくるわ。これでも高校の時はサッカー部だったんだ。立てるし壁に沿って歩くことはできるけど、普通に歩くことができない。寝たきりか。じいさにゃん。どうせ親が食事を運んでくれるんやろ？布団と風呂だけって、それで実家の親は許してるってことか？実家じゃない。一人暮らし。ま？実家以外でニートは無理やろ。金はあるってこと？なんで働いてないの？
つか何歳？40歳、仕事を辞めた後の貯金で生活してる。飯は？親がいないとか食事は？宅配で1ヶ月分買い込んで、布団のそばに置いてる。マジか。まずはハイハイからだな。いや、寝返りからだろ。お前ら面白がってるな。で、どうなんだよ。マジレスすると、そのままだと生活習慣病になって終わる。リハビリからやな。風呂はどれくらい入ってるの？風呂は5ヶ月に1回くらい。くっさ。やば。布団で泣いてる。釣りかと思ったけど、もう一個のスレもあるしガチか。わい、マジでガイ歩いてくるわ。そりゃ風呂が5ヶ月に1回じゃな。早く筋トレを始めろよ。食事も栄養が偏ってんじゃないの？歩く練習しろよ。悲しくてそれもできん。このままだとさらに筋力が落ちるぞ。両親はどうしたんやろ？歩けなくなるってマジなのか？引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。わい、ニートになってから1年が経過。早すぎて草。もうクリスマスやんけ。今年はマジで何もなかったわ。一年は長いわ。職探しがちらんと。まだ新参やろ。読むってる時は暇すぎて、ネット見るから時間の流れがやけに早く感じる。ほんこれ。一年が一ヶ月に感じるわ。半年から一年は金あるなら楽しめそう。それ以上は少し働きたいわ。わかる。金が減ってくたびに、焦燥感に駆られそう。さあ、一年もニートピアしたんだから、そろそろ本気、出そうや。めんどい。一人暮らし？小道寺やで。一気はニートになる才能がありそうやな。正直もう5年くらいいける。何歳？25歳。実家でニートなんか？それならなかなか肝が据わってるな。一人暮らしニートとか、金持ちしかできん。それそれ。親にせかされないか？ワイも小道寺で親にせかされたぜ。せかしてくるけど今は無視や。仕事は？ない。よく無視できるな。ワイは怖くて無理ちょ。貯金はあるのか？せめて3万くらい親に献上しろよ。そうすれば家には置いてもらえるから。まあ出されたらその時考えればええわ。ワイちゃんですら来春から働くっていうのに。まだ楽しいやろ。そりゃ25歳なら楽しいわよ。仕事辞めたばっかりの頃は、平日の昼からゲーセン行ったり、ファミレス行ったりして合流してたけど、最近は家でゴロゴロやね。抜け出すなら早めにせんと。終わるで。もう終わってるかも。そろそろ働くか。最初は短期のバイトで、仕事のリズム取り戻したらどうや？ええやん、何方面に行くん？もともと回路設計の技術職やから、就職はなんとかなるやろうな。ただ前の仕事も飽きたし、しばらくはフリーターで行きたい。手に職やで。無職は長く続ければ長く続けるほどしんどくなる。手に職があればワンチャン。別に手に職なくても働くことはできる。そりゃそうやけど、採用者の気分で考えてみたらええと思うよ。それは職場を選びすぎ。技術職で職歴ありなら、再就職楽勝や労使もありやろ。出世コースは遠のくけど。ただこの1年は意外と楽しかったわ。趣味の時間もたっぷりあってよかったわ。ハロワには通ってるんか？行ってないで。だんだんやることがなくなってきて、このゲームもっと時間かけてやればよかったなぁとか思うとさ、暇つぶしのために生きてるのか、楽しいことのために生きてるのか、わからんくなってくる。25歳はまだ若いが再就職は早めにしろよ。引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。地方、入院生活を真似してるニートだけど、6時起床で8時朝食までやることない。朝食が終わったら12時まで検診や、自由時間だけど、やることない。確かに規則正しくなって、体の不調はなくなったけど、これ続けると廃人みたい。ニートよりやること多いやろ。入院してる設定だから、買い物とかゲームはしないよ。入院しててもゲームしまくってたけど、3DS だけはオッケーにしてる。普通にネットつなげられるとこだったから、チャットで何人か引っ掛けてたぜ。ネットつなげられるって無料？入院したことないからわからん。テレビも有料なら見ないし。スカイマネットつないで投稿してるだろ。新しい病院は Wi-Fi 無料である。田舎の小さい病院の設定だよ。設定が細かいのな。テレビと動画費割りでいくらだっけかな？そんな安くなかったはず。テレビ消すわ。携帯と音楽プレイヤーだけにする。留置所生活と変わらんな。あ、労働はしません。入院してるので。留置所なら労働ないやろ。取り調べ終わったやつは読書くらいしかすることなくて、決まった時間に起きて飯食って寝るだけや。じゃあ同じようなもんだね。入院してる想像して、テレビつけて、ベッドからぼーっとしてるけど、マジで退屈。試験でもやれよ。そんな恐ろしいことできない。一体インするん？まだ未定。朝食は、病院食みたいに盛り付ける。リハビリは？時々、階段で手すりを持って、上り下りしてる。足が弱い設定。とりあえず、親が見舞いで本を持ってきてくれたという設定で、文庫読んでるけど手が疲れるし読んだ本だから飽きた。実際入院来てる時も暇だったよ。痛みとかはなかったけど動き回れもしなかったから。ずっと携帯いじってた。目に良くなさそう。検温と血圧測定は忘れるな。
体温測るよ、7時に。その後2時。寝る時間が21時だから18時にも測る。Y が入院してた時に隣のドキュンが、イタリア製のマットじゃないと眠れんわ。とか看護婦に迷惑かけてたな。大部屋やだな。小道寺だから個室設定だよ。個室はベッド部屋代かかんぞ。裏技で無料にできるけど。え？例えばどうやるの？入院したら個室がいいな。貧乏だけど。自分から個室選ぶのはダメ。他の部屋塞がっててた場合だけやわ。じゃ人気な病院のがいいんだね。退院時しれっと部屋代請求されるから、ごねないといかんぞ。え、喧嘩したくないな。そんなに高いなら無理だよ。そもそも本人が希望してないのに、余計に金かかるとこに止めちゃいけない決まりなんだけど、知らないのをいいことに病院側が吹っかけてくるんや。毅然と断ればいいだけ。相手も本気で来るんやろ？無理無理、俺逃げ腰。臆病者だし。スマホいじっとけ。それだけだね。ただ8時までずっと。で朝ごはん食べて、またずっと。昼ごはん食べたらリハビリして、またずっと。一人暮らし？実家だよ、ニートなんだから。親が見舞いによく来る設定。ワイは一人暮らしニートしてるで。貯金心配にならん。頼れるなら実家の方が絶対ええで。それはそうかも。ご飯食材も豊富だし、温かいお風呂とエアコンがあるし、なんかさ、話し合ってるスレとかにレスすると、俺だけいつもはぶられるんだけどなんでかな。やっぱりこういう生活してると、労働って人間に必要なのかなって考えてしまう。そんなこと思ったことないのに、娯楽が多すぎるのかも家だと。昔大部屋で入院した時に、部屋のみんなでやったトランプがめっちゃ面白かったな。なんか楽しそうだね。友達いないから嬉しいかも。仕事に向いてない。だから規則正しい入院生活を試みたけど、すごく満たされない毎日だよ。ワイは競馬してた。こんな生活してると、貴重な若さの時間が、もったいない気もしてくる。と言っても、特にやりたいこともない。やるとしたら配達業者アルバイトとかかな。はぁ？でも家から出るの嫌だな。危機感に襲われないと行動できないタイプやな。ああ、そうだね。小さい頃からボケーとしてるねって言われてたし。眼病で1ヶ月近く入院してた時は、ラジオだけが唯一の娯楽だった。わかる気がする。ラジオの楽しさがわかったもん。術後、看護師さんに頭洗ってもらったり、体拭いてもらったりするの最高だった。点滴以外の管抜けたら自分で入れないとだったけど。風呂の時間は19時。さっとシャワー浴びて終わり。なるべく15分以内に済ます。次の人が待ってる設定だからな。ほんま暇よな。モバイル環境ない時代に入院でさ、ウノとかやっとったな。談話室でネットあるならなんとかなるやろ。将棋の本でも親に買ってきてもらおうかな。入院してると早く寝るから早起きるよな。動ければ散歩すやええで。そろそろ外のリハビリ設定も入れようかなとは思ってる。公園一周とか。入院してるのに飯の用意自分でせんやろ。さすがに親にこの白い皿に味噌汁、白米はこれぐらいの量、おひたし必ず、卵焼きは薄めでとは言えんからな。入院中は16時間くらい寝てた気がする。眠りが浅くて変な夢ばかり見てな。昼寝厳禁やと思ってる。寝たらアウト。21時に消灯なんやけど寝れん。ライトつけて眠くなるまでゲームするに決まってるやろ。え、そうなの？みんな一気に寝るんやないの？怖いじゃん。病院で真っ暗で起きてるの。真っ暗じゃ巡回できねえだろ。隣に気使うならライトはあかんけど、気にしないならガンガンやってもいい。そうなんだ。みんな起きてるんだね。でも6時に目覚まし設定してるから早く寝ないとね。刑務所設定にして働け。ビシッとしろって怒鳴られるやん。歯磨きも遅い、とか言われてる気がするし。そんなことしてる暇あったら働けよ。最近、少しずつそう思えてきた。でもまだこの生活は始まったばかりだ。昨日は、DVD プレイヤーを膝に置いて、ソーシリーズを見てたよ。そうやって開いてる時間を過ごしてる。あとは文庫読んだり。てか、8時までまだ時間あるな。誰も見舞いに来ないんだろうな。俺が入院しても、友達もいない、恋人もいない、仕事もしてない。貯金もない、体力もない、ビジュアル面もない。そんな俺には何が残る？もう、やめようかな。無理かも、元気なくなってきた。一致何歳なん？34歳。え、もっと若いと思ってたわ。お金使うのやめる。それで私物は大体売る。散歩しろ散歩。最後まで34歳とは思わんかった。引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。意地でも働きたくないニートだけど、就職以外で金稼ぐ方法教えて。何でもいい。働け。YouTuber。そういうのたくさん頼む。原産うちに行け。大体が就職以上に大変。これ。一通り調べたけどこれやな。サラリーマンが一番楽なんよな。バイトと派遣。この辺ドライにやったらどうや？できればしたくない。自給自足目指したらどうや？田舎で農業とか。生活保護。アフィリエイト。検証サイト。
アキサイトってまだいけるんか？余裕。Google が脳化されてるコンテンツを重視してるくらい。YouTube も同様。なんじゃいのすれまとめてええか？ええぜ。ハードルは低くして継続を優先した方がいい。1日1投稿からでもいい。ブログと動画やな。3月、ええやつやな。試験でもやれよ。駐車場作って貸す。俺が教えてほしいわ。そもそもやりたいことないん？楽して金稼いで寝てたい。お前のそのハイスペ PC でなんか始めてみろよ。オンボロノート PC だが。強盗。犯罪行為はノー。フリマ仕入れて転売しろ。目利きできない。じゃあ店舗仕入れしたらどうや？アウトレットなんか行って、アマコードってアプリで、バーコードをピッてして、アマゾンの価格と比べて仕入れるんや。確実に儲かるし、これなら誰でもできるやろ？ニートが就職以外で金稼ぐのは無理やろ。YouTuber とかブロガーっていうのは、自分の持ってるコンテンツを発信して見てもらう職業だけど、当然ニートにはコンテンツなんてない。ブログだって変わらない日々の日記なんて誰も見たくない。というかニートはそもそも続けられない。底辺系 YouTuber ってのがいる。自己破産。特化すれ住民になる。借金してグラボ買って仮想通貨掘る。20年寝かせたインデックス投資なら働かなくていいぞ。とりあえず、何税民に進路相談するのやめた方がええで。起用すれば。元手がないしリスク高そう。結局働く方が楽やで。働けば自由になるで。あのニートの歩き方でも読め。副業感覚なら背取りでええやけどな。本気でなりわいにするにはしんどすぎる。小道寺ならいけるか？ザマの事故物件に住んでる人が、20年ニートやってたけど、今は知見で生計立ててるらしい。その年で受けられる知見がそんなにあるんか。今ならほんまに YouTube やろな。YouTube ってもうジャンルで尽くした感あるわ。ポイ活。月1万から2万は余裕。最初の頃は未消化案件が多くて20万くらい一気に稼げる。ニートってなんでそんなに働きたくないんやろ？働けば金もらえるし、若くて可愛い女とも出会えるのに。決まった時間に起きるのがだるい。通勤がだるい。途中で帰れないのがだるい。人間関係がだるい。残業がだるい。ざっとあげるとこんなもんやな。全部在宅勤務で解決するな。学校も行けないやんこんなん。中学は全然行ってなかったで。人間関係が嫌なだけやろニートって。それ以外は些細なことや。働いた方が充実するやろ。楽して儲かるなら誰も苦労せんしみんなやるわ。でもみんなやり出せば競争になるし、結局楽はできんのよな。ニートってやっぱり幼稚やな。一人くらい紐とか逆玉とか言ってやれや。条件いいうちにさっさと就職せい。楽して高給取れる仕事から消滅していくぞ。なんだよ。他に何かないのか？自分で考えろよ。働きたくないなら、何で稼げるか考えられるくらいの頭脳がないとな。結局は外で働くのが一番楽で正解。早くバイト探しに行けよ。まずはハロワからだな。ハロワはあまりいいのないよ。とりあえず派遣でよくない？警備会社。観光。働きたくないんだよ。みんな働きたくないんだよな。結局あれこれやってみた結果、外で働くのが一番楽ってなる。金がないと鬱になる。だから俺はニートは無理だな。わかる。使える金がないと焦り始める。ニートできても数ヶ月までだ。なんかないんかな。一致、立てたすれだけだが YouTube デビューおめでとう。今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。今回は家族が旅行に行き、そのまま家を出て行ってしまったことに気づいた。一致の話を紹介するよ。ほう。家族旅行に行った家族が帰ってこないんだが。家族旅行なのに置いて行かれたの？一致は家族じゃないんだな。くさ。え？一致の不幸で飯がうまい。どこに旅行に行ったん？家族旅行だろ？なんでお前だけ家にいるんだよ。沖縄旅行。風邪かなんかで置いてったってこと？なんで家に？ニートを連れて行く金はないって。なんだニートか。そりゃ置いて行かれるわ。誰と誰が旅行に行ったの？両親と犬。犬以下の一致。犬さえ旅行に行けたというのに。犬で笑った。くさ。犬は家族、一致はそれ以外。犬がいいなら、俺も連れてって欲しかったな。お前は予費がかかるもんな。で、一致は何歳？今年で43やな。一つくらい違うかもしれんが。おっさにゃん。43はニートちゃうで。無職家事手伝いってとこか。家事も手伝ってないやろ。皿洗いくらいなら。それくらいは一致でもできるやろ。一致と一致の決定的な違いは、癒しを提供できるかどうかやな。一致はイライラしか提供してなさそう。わろた。沖縄に一致みたいな43歳のニートを連れて行ったら、旅行が台無しになるだろ。連れて行くのが恥ずかしいよな。それより親が帰ってこないんだが。旅行中だろ。楽しませてやれよ。沖縄旅行なら1週間くらい行ってもおかしくないんやない？父親はもう定年。なんでまだニートしてんの？父親が働いていないなら、まだ沖縄でもおかしくないやろ。
父親は定年して再雇用は断って、近所のどっかでまだ働いてる。一致のせいで働いてるとは思わんの？普通なら年金暮らしできる年齢やろうに。かわいそうにな。で、いつから戻ってないの？2週間前。そろそろいろいろとやばいんだが。2週間前。捨てられたな。家賃は払われてるのか？家出じゃないの？家賃はよくわからん。持ち家だと思うが。電気はまだつくんだよな。食料は？カップ麺とか冷蔵庫のものとか。最近ちょっとカップ麺を買い足した。お金はあるの？2週間は、もう戻ってこないんじゃね？出かけた時に1万円、母親が置いてった。それを少しずつ使ってる。電気はつく、水は出る。そのうち電気と水が止められるな。旅行の時に何か気づかんかったの？通帳とかまで旅行カバンに入れてたとかさ。最初から一致を置いていく気で、旅行に出かけたんかもな。追い出された話は見たことあるが、置いていかれた話は初めて見た。くさ。脱ニートの機会やん。おめでとう。これからはニートじゃなく、ホームレスとして生きていくんやろうな。くさ。食料はあと何日くらい持つの？1日1食にすればそこそこ。通帳とか置いてある場所知らんの？貴重品を持って出たなら家で。まあ家でだろうな。一致を置いて引っ越したってことか。済んだな。飯うま。行きたいなら働くしかないな。43歳ニートの働き先なんてあるの？エリゴの店買ったらあるやろ。そもそも2週間ものんきに待ってて、すれたて太郎の精神か。くさ。すれたてくらいしかやることがないんやろ。察し。都内？田舎？田舎っちゃ田舎。まずはハロワ。ハロワも43歳はお断りやろ。最後に働いたのはいつ？職歴はない。くさ。は？そりゃ親も出ていくわな。もしかして親は高齢者向けの施設に入ったんじゃない？犬を連れて行けたっけ？近くのペット科のアパートとかを調べてみたら？怪しまれると思うが。犬にも見捨てられたのか。犬以下の一致。もう40も過ぎたし、このまま年金生活まで逃げられると思ってたんだが。残念だったな。年金までの20年が大変そうだな。親はどんどん老けていくのに、何も考えてなかったのか。だよな。お前が43ってことは親も相当だろ。虚しくならないの？同世代は働き盛りで、嫁さんがいたりするんやで。ニートに普通の家庭の幸せを語っても無駄や。嫁も子供も欲しいと思ったことがないな。欲しいと思ったことがない、じゃなくて、手に入らないだろ。さ。数年後、そこにはミイラ化した一致が。そのうち電気ガス水道も止められるんやない。まず働け。寮があるところがいいな。住むところは確保する必要があるだろうね。もしかして親が1ヶ月か2ヶ月は、そのまま光熱費を払ってくれるかもしれんが。家を置いて出ていくほど、一致は嫌われとったんやな。両親との仲はどうだったの？最近ほとんど話してなかったな。親と会うのを避けるために、夜起きて朝寝る生活だった。旅行に行く前に何か言われたんか？まさか、急に旅行に？旅行当日に、沖縄に行ってくるって言われた。いつ帰るとかなかったんか？そりゃ相手は子供って言っても43歳だぞ。いつ帰るとか言わないだろ。こりゃ生子しかないな。こんな奴が生子は許せん。犬ですら役に立っているというのに、この一致は。ワイも追い出される前に働こ。追い出されるやなくて置いていかれるや。やっぱりもう帰ってこないのかな。危機感がないんだよな。だからニートなんかやってるんだろ。まだギリ働ける年齢で放り出してくれてよかったやん。親に感謝しろよ。そんなん感謝するやつならニートやってないだろ。手遅れになる前に働けよ。もう遅いだろ。これは完全に置いていかれたな。引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。バイト1日で辞めて無事ニートに戻ったやで、戦地に赴き栄誉ある期間を果たしたわいを称えよ。働け。未来永劫働きたくないでござる。次や次。働いた方が幸せになれると思うで。次はない。あるとしたら短期？の派遣。お金なんていらないです。何のバイト？スーパー。背伸びすんなよ。背伸びした結果がこれですよ。ワイは働くべき人間じゃなかったんやな。スーパーが背伸びなんか？ええな。ニート最高や。一日は草。なんで辞めたんや。恩恵民とカウンセリングの人の相違やで。みんな辞めていいって言ったんや。働くためにずっと動いたりして精神的に限界やったんと、仕事内容が思ってたのと違うかったから。まあクソザコメンタルが9割や。実家が金持ちはええな。金欠言ってるけどな。生活保護で一人暮らしも考えなあかんかな。一日で辞めるってどんな職場やねん。早朝出勤で肉体労働もさせられる程度の職場。まあ冷静に考えたら慣れたら楽やな。肉体労働は、まあ、きついか。でもスーパーの品出しだろ。おばあちゃんでもやっとるで。危機感持てや。スーパーなんてクソ楽やろ。スーパーやるなら朝早いの分かってたやろ。ただでさえロロガリのワイには辛かった。まあワイみたいな基地でもできたからな。
仕事自体は、そんなに難易度は高くない。ちなみにハロワの求人票には昼からって書いてあったんや。ハロワなんてそんなもんや。働いて多少マシなやつになったんやないんか？その通りでございます。まあ働き出して喋れるようにはなったし、まともな人間にはなったぞ。一日で辞めたやつがまとも。働き出してうんぬんってお前一日で辞めたのに何を語っとんねん。働くまでにそもそも外に出だしたり、市役所で面接の練習したり、発声練習したりで色々忙しかったんや。市役所で面接の練習したり、発声練習したりで？市役所で練習する場所なんかある？市役所の相談支援課とか自立支援センターってとこに通い詰めたりしてん。発声練習は夜中の川で叫んだり歌ったりして頑張った。すごいやん、市役所ってそこまでしてくれんねや。働けるのに生ぽは、ね。慈悲はない。青春ドラマでも撮ってるんかな？住民票の手続きまで教えてくれたぜ。まあ、わい主人公気質なところあるから。我慢せいやかす。仕事は金もらうんやぞ。金のためなら努力やで。どうしても生ポリたければ、病院で障害扱いにしてもらえや。何らかの障害確定やからな。他人と行動するのが無理っていうのと働きたくないは全く別やからな。働くことは働けよ。一気は働けるんやろ？糖質です。バイト一日で辞める人間が働けるっていうんなら働けるんやろうな。一日で辞めても給料出るんだよな。なんかくさ。2000円ぽっちやけどな。もっとよこせ。一気いくつや？22歳。やるやんけ。Y はもう40やのに仕事どころかバイト自体したことないぞ。手帳何級や？ちな、Y は身体障害手帳持ちの4級なんやが、ちゃんと正社員で働いとるで。右腕左足が持ってかれたけど働けるぞ。働いてない先輩はどうやって生きていってるんや？手帳申請してんのにまだもらってない。あとその通りのカスでございます。要するに仕事云々より人と関わるのがしんどいんやろ？在宅でデータ入力でもしようや。Y はおっやの金やで。兄弟3人全員無職かニートや。それ100%育て方悪いよな。かわいそうやな。せやろな。遺伝の可能性は？親御さん大変そうやな。発声練習は夜中の川で叫んだり歌ったりして頑張った。これはほんまに偉いと思う。Y もスピーチの前はこれ練習したで。働くの嫌やけど自立はしたいんか？偉いやろ。半年前まで声でんかってんで。そんなに頑張ったのに挨拶の声が小さいとか言われたしな。まあ相手は事情を知らんしな。なんでハロワ行ったん？マクマにバイトしたい言ったらそこに連れて行かれただけ。親が金持ちなんやろ？生きていけるならええんちゃう。スーパーかよ。そんな一日で辞めるバイトか？一気を頭脳労働で雇ってくれる職場ってあるんかな？働くと働くなっていうやつが出てきて、働いてないと働けっていうやつが出てきて永遠にたらい回しされるんや。早朝はこの時期まあ辛いかもな。道凍ってるしな。どこぞのが、地でもバイトはやっとるんやで。3ヶ月以上休むと頭おかしくなるで。それは平穏に適応できとらんやつやな。そういうやつはむしろ定年後にボケる。ま、平穏に適応ってどういうことんを？忙しい状態に適応していろんなことやってるから。平穏になると急に不安に苛まれてしまうんや。ま、でもそれみんなそうなんちゃうん？忙しい時こそ生きてるって実感すんねんけど。クソ雑魚すぎるわ。働くの向いてないから引きこもりしててええで。今世紀稀に見るクソ雑魚メンタルの持ち主ことは嫌からな。というか逆にクソ雑魚メンタルやと一日で辞める勇気ないやろ。辞めたい言うたらカウンセリングの人が代わりに電話してくれた。で今日退職手続き終わらして無事ニートに戻ったわけや。なんだよ自分で辞めたんじゃないのか。わいは一日でクビになったことあるわ。クリエイターでもなったらどう？働きたくないでござる。これは逃亡罪。2期前すれ立てたよな。立てたぜ。結構いっぱい。働けないのが確定しとるなら今のうちに生活保護もらおうや。どっちつかずが一番良くない？親が、だらって考えてたんやけど今からもらう感じの方がええんかな？一人暮らしとかできるんかな？一気働けないんやなくて働きたくないだけなのかよ。世の中働きたくないやつの方が多いんやけどな。精神をすり減らしたら働ける。その限界が一日やったってことや。Y も働き始めは精神的に削られまくってたわ。吐いちゃうから1年は朝飯と昼飯は食べなかったっけ。親生きてたら生活保護なんかもらえんで。親が支援しない言うたらもらえるんやで。職場ガチャってのがあるからね。初日から何も教えないきついってところがある一方、昔バイトでそれ当たったわ。こらえ性のないやつやな。スーパーではそこそこ教えてもらったわ。自分で考えろってところもあってプレッシャーやばかったけど。 Y 中学3年間部活やりきってんけど今思うとよう頑張ったと思ったわ。部活やりきったならそれはもう地続きやろ。もう少し続けたら定着できたかもしれんのに。高1の春に部活やめてそのまま学校にも行かなくなったわ。中卒？よりすぐりのエリートで草。何の部活？
バスケ。バスケしたらニートになるん？ワイも中高6年バスケやっててニートやで、バスケあかんな。陽キャっぽいスポーツやのにな。そうか？ワイの友達もバスケ部出身のニートでネクラやで。周りはワイしかなってないって聞いたけどな。わかるわ。ワイも受付事務的なの1日でバックレた。別スレでみんながバックレろ言うからバックレてんで。別にバックレてはないんやけど。ワイもバックレて感じやないな。周りも思ってたのと違う。意外とキツいって言って辞める奴多いらしいし、ワイはちゃんと辞めますって連絡したわ。バックレられるとヤバい日の1週間以上前に。なお返信がない模様。外出ると人目気にならんの？同級生とかの。恥を知れ。一日は働いたことになるんか？引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。28歳元ニートのY、ニートに戻ることが決定する。3ヶ月だけだった模様。社会厳しすぎはロタ。ええやん。人生は長いんやのんびり行こうや。おかえり。何やってたん？不動産営業。急にハードル上げすぎやないの。だって就職に使える武器が宅建しかなかったんだもの。たった3ヶ月でメンタル崩した模様。そもそも働く意味がわからん。親が許してるならすねかじり続けりゃええのに。親が、なら生活保護受けりゃええし。ニートじゃ結婚は愚か、友達と遊ぶのすらままならないやん。結婚せなあかんのか？友達と遊ばないかんのか？テンプレ通りじゃないと生きていけへんのか？それはテンプレ通り生きた人間が初めて言えることや。テンプレ通り生きずに友達もできず彼女もできず、何の経験も得ないで生きてきたワイに言えることでもないし、考えられることでもないんや。ようニートから営業やろうと思ったな。求人票では営業事務って書いてあったから、バリバリ 100% の営業だとは思わなかった。一番メンタルに来たエピソード教えろ。上司に申し込み取らなきゃゴミだからって言われて、無理やり客に申し込み書かせて、それが全部キャンセルになったことかな。キレられた？客にもキレられるし上司にもキレられるし、何が正解だったのかマジでわからん。そらそうなるわな。まあ無理やり書かすのもおかしいけど上司の圧力あればまあね。キャンセルになったにしろ申し込みまで行くのすごくね。キャンセルになってもいいから書かせろ。なんでキャンセルになってんだ、適当な営業しやがって。というか営業自体は、まあきつかったけど、メンタル崩した原因は上司。不動産営業って元ニートがやる仕事ではないよな。ニートが不動産営業って、見に行くもんやん。最終的に座ってるだけなのに涙が溢れる置物になったで。工場とかで働いた方がいいよ。真面目に黙々と単純作業するのとか得意だろ。ニートなら電気工事士？とってビル面入って2、3年大手に転職コースでええんやないか？中小じゃなくて、ブルとかミニみたいな大手行けばよかったのにな。休みとかは少ないもののそういうところならさすがにそこまでひどい扱いはされへんで。ワイ1年契約でスーパーで働いて更新せずにそのままニートに戻ったで。休むことのありがたみが分かってニート生活に張りができたわ。不動産営業とかある程度コミュ力あるやつがやってもしんどいもんを、ニートがやれるわけないだろ。身の丈に合った仕事選ぶべきや。賃貸は反響やし飛び込みないから営業でもかなり楽な方なんやけどな。出戻りのニートって筋金入りで無敵やな。まあいい営業かって言ったらダメ営業だったけど、それだけだったら一応形だけはできてたぜ。ワイも不動産やってるけどなんで営業やってんの？宅建あるなら割と重宝されるやろ事務で。事務7割営業3割くらいかなと思ってたら営業9割だった。面接の時説明ないんやな。てか宅建持ってるなら郊外の地場の不動産屋行けよ。実務経験積めるぞ。ワイもそうやって一人でバイバイ回してるわ。不動産営業って陰キャコミュ障が選ぶ社会復帰の場として不適切すぎる。ニートから営業は大変だよな。